はい、今日はですね、2025年の9月10日ですね。今はね、窓のビルのですね、外のですね、窓拭きの仕事をやっています。結構ね、大変な仕事ですね。これ今これ日陰だからね、楽ですけどもね、これが日が当たるところだとね、暑くてすごく大変だと思います。